右上見て、なんか行けるとこいっぱいあるよね。あそこ行ってみようか。行くよ。これは上に上に上に行って、上に行って、ここ綺麗になったね。クレミゾンヘッドになったやつぶっ殺したからね。また新しいやつが生えてこないことを祈るばかりだよ俺。本当に堪忍してほしい。いやー君はいいね、ほんとね。ずっとそのままでいて。行ってない。うーん、でもあそこ行ってんだよな俺。あそこってさ、あの右下のそのなんていうの、爆風んとこ、まあ、ちらっと見てくる。じゃあ噛まれそうだけどな、あそこゾンビいた気がすんだよな。でも手元にないんだよな。なんか拾ったよね確かね、中間ページだかなんだかってやつ拾ったような記憶だけはあるんですよ。確か取ったよねーっていう。ほらいた。お、なんかすり抜けれた。やったラッキー。勢いって大事。ここなんかいたよな。あ、ミハバある。いや、これ取ったら中間ページ取れねえ。あれ？あ、そこのやつか。なるほど。そこにいたやつがこっち来ちゃったんだ。てかインクリボンなんか持ってんじゃねえよもう。ここにグリーンハーブが2つあるってことは分かったな。うわ、やばい。だよねー。こっちか。よし。取ってなかったー。なるほどねー。無駄玉使わされたわ。なぜ取ってない。何か事情があったのかなと、ちょっと覚えてないね。なんで取ってないんだっけ？死んじゃったかなんかしたのかな？ここまで来て取ってないってのはすげえ不思議な感じがするね。ああ、インクリボンがなければ。まったくもう。一発ぐらい噛まれる格好しないとな。じゃあ下行きましょうかね。その前にこのでもゴミしまいたいな。しまわないとね、新しいとこ行ってもアイテムが全然置けねえってことになるから。はい、じゃあね、またあのリチャードのところと2往復して草を取ってきました。ほら来た。ほらちょっとこれもうフェイ農場ができてきたよすごいよこれ、グリーンハーブ大量。よしよし、これで余裕で冬を越せるね。じゃあ楽譜を持っていきましょうかね。あのピアノの部屋に行ってみたいんで、俺あのねピアノのとこちょっと覚えてんだよね確かね。エンブレムかなんか使うはず。これを組み合わせて楽譜にするよね。オッケーオッケーオッケー、行ってみましょうか。なんか断片的に覚えてることと覚えてないことがいっぱいあるんだよね。あそこ逆側からだから多分いけると思うんだけど、ちょっと行ってみましょうか。この出た瞬間にゾンビいんだよな。湧きやがったかなゾンビが。
危ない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 。ここじゃなくね。ここじゃない。もうなんでこっちの端の方にいるんだよバカ野郎。ああやめて。よしよし、ここ通れるなったね。あ、これ多分下のやつ変異してるな。血管が赤いもんね、足の。マジかよ。あれ、ここら辺にいるやつ燃やさなかったっけ俺。でも動いてこないな。感度に差があるのかもしれない。で結構使うのかな。おおおお、自分で引くんだ、すげえ。ジル最上だね。こんなの引いたらゾンビめっちゃ集まってきそう。エンブレム使って取るみたいな感じ。ああそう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 、これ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 で、ああそうだね、うんうんうん。そう、なんかね、食堂にあったものと入れ替えてどうこうっての覚えてるんだよね。えい、トレバーの式。この洋館に来て11日、どうしてこんなことになったのだ。白衣の男が粗末な食事を運んできて私に言った。気の毒だが気持ち保存のためだ。そうか、そういうことだったのか。この洋館の秘密を知っているのはスペンサー卿と私だけで、私が死ねば秘密は彼一人のものになる。だがしかし、一体何のために。いや、考えてる暇はない。このままでは危険だ。それに家族の無事も気になる。私は脱出を試みることにした。ジェシカ、リサ、無事でいてくれ。この暗闇でチャンスを待つのに、ライターをなくしたのは痛かった。妻が誕生日に送ってくれたもので大切に使っていたのに、それ俺が使ってます。運命の日となった11月13日、この3日前に急病で倒れた祖母の、おばの見舞いに出かけたという妻ジェシカと妹リサの姿がふと頭に浮かぶ。この瞬間、私の中で記憶が鮮明によみがえる。君の家族も今頃は、気を失う直前、白衣の男たちの誰かが確かにそう言っていた。ますます不安をかきたてられた。彼女たちがこの屋敷に私を訪ねて再び戻ってきていないことを願う。なんとか私はこの部屋から出ることに成功した。だがこの洋館の外へ出るのは容易ではない。すべてのからくりを解かなければ、これ読めねえな。虎の先だな。黄金のエンブレム。あれでも、虎の目に入れる宝石って、宝石じゃないのかな？もしかしてこれでいいのかな？ないない。あ、これやったよね。ああ、これ出たら。どうやって戻るかちょっとシミュレーションしておこうか。部屋に戻りたいよね。できればね。いや、そんなことないな。右下に抜けてって、右上の部屋に行きましょうか。下の食堂に抜けて、なんか右上の行ってないエリアにちょっと行ってみたいな。来そうだな。ほら来た。あー、やっぱ練習してた。もうずっと寝てなさいよ。ベータショットガンの弾が2発しかない。補充してこないといけなかった。うん、右上に行ってって感じかな、ルート的には。ほらね、途中犬いるよねこれ。
犬はなんとかジグザグ走行で一発食らうぐらいだったらまあしょうがないと。あいつ赤くなってる。バーカバーカ。クイック証券。よし、言いたいこと全部言った。この辺ゾンビいなかったっけ。もう久しぶりに来たな、こっちの方。突き当たりまで行って感じかな。また、うわー、またなんか入ってきてる。もうふざけんだよ、もう。誰が追加注文したんだよ、もう。おかわりなんてしてねえよ、バカ。これだね。これの、右抜けたらタイプライターがあるんで、それ以外からやるのかな。あ、なんか入ってきてる。もう入ってくんな、バカが。あ、いいよ、捨てて。おお。もう入ってくんなよ。何ここ。あ、なんかキーキー言ってる。黄色のステンドグラスに腕輪をつけた勇者の絵だ。スイッチがある。押しますか。押さねえよ。何これ。カラスが見てる。何これ。三つの魂に守られたリサ。緑と紫と赤かな。いや、押さない。緑と紫と赤、黄色はあるな。黄色、紫なんてある。あ、色作るんだこれ。わかった。そういうことでしょ。緑、紫。え、緑、これ、え、何個あるこれ。1、2、こっちにもある ?3。黄色、赤、黄色。黄色、赤、黄色だから。黄色、赤、黄色。あれ?同じだ。ちょっと押してみようか。あ、オレンジになった。真っ赤になった。オレンジ。えい。真っ白。これなんか違うな。オレンジ。オレンジと緑と、あ、緑と紫あったつければいい。真っ白。色が足されちゃったからかな。逆側。緑になった。よしよしよし。ここはなんかこれでいいっぽい気がするな。で、紫と赤と緑。これ紫じゃないね。緑。あれ?これ紫になるの?真っ白?あれ?ん?黄色。あれ?ここは黄色かな?ここ黄色?ここじゃ、ここ緑色で、ここが紫になるのかな?なんかしたら。違うな。真ん中かじゃん。真ん中つけて。え?
あらら？真っ赤。緑、赤、紫だもんな、どう見ても。適当にいじっくり回してたんだけど、緑、一応紫になった。紫になって、これがね、オレンジなんだよね。これ、オレンジっちゃオレンジだけど、いいのかもしれないな。これ、ちょっとこれでいってますね。ああ、行った行った。合ってたらしい。外に出た。何これ。あ、マスクだ。おお、なるほど。ここに通じてんだ。へえ、外のあれですね。デスマスクのほら。デスマスクを安置してる場所みたいなとこ。そこに通じてますね。ガッチャンコ。あれ俺マスクって今 2個だか持ってるよね。確か何個あったっけ、あのマスク3つだっけ。次どこに行くかなんだよね。あー、そこ右に曲がるって道もあったのか。あそこゾンビパンパンにいんだよな。ちょっと銃で処理してオイルで燃やしていくか。そこあって汚物消毒。あ、そうだ、ゴールド、今ゴールデンブレム持ってるから、ここのやつ代わりにはめてみるか。こっからブロンズエンブレム取ったんだよね。はめるんじゃねえ。うん、なんかそのためにある感じするもんね。あ、行って行った。あ、何ん、何これ、何これ、何これ。二人が刺し違えるとき運命は開く。何言ってんの。刺し違えるってどういうこと。時計内の歯車を動かせるようで動かしますか。はい、超左、はい、刺し違えるってどういうこと。剣、この剣のところに2つを持っていけばいいとか、そういうこと。あ、間違えた間違えた。え、ないね、ちょっと待って。これこれ、相打ちになった騎士の絵。短剣は、お、これだ。短剣は胴体、長剣は頭部。短剣は胴体、長剣は頭部。短、あと、あ、じゃあこれあと短剣だな。短剣、あ、違うわ。短剣が胴体だ。探検を胴体だから、あれ、なんかおかしくね。これでいいんじゃない？あ、違う違う、もうやんない。来た。ちょ、あんま音鳴らないで、ゾンビ来ちゃうから。何これ？何これ？お、館の鍵、来た。兜の鍵かな？兜？兜？あ、か、あ、盾？え、盾？おお、盾か。盾の鍵なんてどこで使うんだ？次はどこ行けばいいか。あの右上のちっちゃい部屋も気になるね。あそこちょっとアイテム取ってきて、汚物消毒していきましょうかね。どうしようか。どっか、どっちが安全かな。
ここいるんだよな、あいつら。どっちにいる？あ、いていていい。管理してくださいよ。めっちゃいた。怖え。もう管理してください、もう本当に。あ、ここね。はいはい。あ、いろいろやってきた。俺いろいろやってきたぞ。セーブセーブセーブ。デスマスクコレクションちょっと並べてみましょうかね。デスマスクは2個、あと1個ぐらいあるよね。デスマスク、あら、あとこれで全部か。汚物消毒しに行かないといけないんだよな。あー、なんか薬持ってないとちょっと不安だよね。薬持ってか、ちょっとこれどこで使うんだろうな。今んとこそれらしきものを見かけてない。よし、ここで区切っておこうと思います。また続きもぜひ見てください。頑張ります。お疲れ様です。